こんにちは、日向陽一です。それでは今回もまた聖書を教える幸せな夫婦ということでお話をしていきたいと思います。今回はですね、私の、カウンセリングのクライアントの方から、先生、夫婦とは何でしょうかという質問をいただいたので、その質問に答える形で、お話をしていきたいと思います。創世記の2章の、18節。神である主は仰せられた。人が一人でいるのは良くない。私は彼のために、彼にふさわしい助け手を作ろう。これはですね、創世記というのは、この世界の初めのことが書いてあるんですけど、神様は最初の人アダムを作られた時に、これアダム、この人っていうのはアダムですね、を作られた時に2つのことがあったんですね。1つは、神である主は人を取りエデンの園に置き、そこを耕させ、またそこを守らせた。神様は人間を、エデンの園、聞いたことがある方もいらっしゃるかと思うんですけど、そこに置いて、そこを、耕して守るという、園を耕し守るという、仕事を与えたわけですね。そして、その次ですね、今のは創世記2章の15節ですけど、そして16節に、神である主は人に命じて仰せられた。あなたは園のどの木からでも思いのまま食べてよい。しかし善悪の知識の木からは取って食べてはならない。それを取って食べるとき、あなたは必ず死ぬ。というふうに、おっしゃいました。だから、園を耕し守るということと、神様、神に従う、命令が与えられましたので、神に従うということがあったわけですね。そしてその後に神である主は仰せられたというふうに出てくるんですね。だから、これは、一言で言うと、使命なんですよね。別の言い方をすると、何のために生きるのか。目的が与えられたわけですね、人生に。このために自分は生きてるんだっていう。それが与えられた後で、この神様の言葉が、神である主が仰せら、主は仰せられたっていうふうに出てくるんですね。で、人が一人でいるのは良くない。私は彼のために、彼にふさわしい助けで、というふうに、これエヴァという最初に作られた女性ですけど、アダムは男性だったんですね。でこれが夫婦の起源なんですね。で、夫婦とは何ですかっていうふうに言われた時に、いくつかのことが言えるんですけど、一つはまずこれ神様から来てるものだっていうんですね。人間が考え出したことじゃないってことです。この世界中にはたくさんの夫婦がいますけど、彼らが、そうだ、夫婦になった方がいいから夫婦になろうっていうふうになったんじゃなくて、人間の中にその、男性であれば女性、一人の女性を妻とする、女性であれば一人の男性を夫とするっていうことが、デザインというか、として、刻まれてるわけですね。ですから私たちの心は、男性であれば女性を求めるように、そして女性であれば男性を求めるように、作られているということですね。神のデザイン、ここにあるということですね。で、
まあ、一つはそれすごい大事なことです。つまりここに良くないと書かれてますけど、神様のデザインはこれを良くする、まあ、人生が良くなるわけですね。人生の目的を果たすっていうことは変わらないわけですけど、その目的を果たす過程の人生が良くなるということなんですよ。ですから別の言い方をすると、神様は我々の幸せのためにこの夫婦の関係をデザインしてくださったということですね。これがすごく重要なことです。なぜなら、私たちは幸せを求めて生きるわけですけど、その幸せの、重要な要素として、この目的が与えられて、目的に生きるということと、誰かと一緒にその目的に生きていくということですね。2人で、1人でいるのが良くないので、2人で目的を達成していくと。で、この2人で達成していくことの、もうちょっと詳しい説明が、ここにふさわしい助けてというふうに、書かれているんですよね。で、この助けてという言葉は、英語の聖書の中だとヘルプメイトって書いてあるんですね。これすごく英語だと分かりやすいなと思うんですけど、まあ、ヘルプは助けですよね。で、メイトっていうのは友達なんですよね。助けてくれる、まあ、友達の中でも特に親しい友達になるので、まあ、親友って言ってもいいんでしょうね。助けてくれる親友だって言うんですよ。で、しかも彼にふさわしいなので、自分にぴったりだって言うんです。自分にぴったりな助けてくれる親友を作ろうっていうことなんですよ。で、それが夫婦だって言ったんですよ。助け合う、ぴったり、ぴったりな2人が助け合うんですよ。何を助け合うのかっていうと、この目的を果たすことを助け合うということです。で、私はよくセミナーの中でも話するんですけど、人間が誰か異性に惹かれるとき、まあ我々が今の伴侶に惹かれる時っていうのは、どういうところで惹かれるかっていうと、一般的にはその人の強さに魅力を感じるっていうふうに考えられてると思うんですけど、実はそうじゃなくて、自分の弱さをこの人が補ってくれるっていうことで、まず一つは惹かれるんですね。あ、この人、例えば私が夏江に惹かれたのは、その彼女の謙虚さというかね、謙遜、そして自分中心ではない思いやりを持っているところにすごい惹かれたんですね。なぜなら私自身はすごく傲慢な人間であって、おごり高ぶりやすい人間ですね。そしてすごく自己中心的な人間なので、他の人のことを考えずに、まあ、自分だけ良ければいいってなりやすいわけですね。で、自分のその弱さをこの人は、まあ、それは理屈でそう考えたわけじゃなくて、気持ち的にそういうところに引きつけられたということですね。この人は私の弱さを補ってくれる人だっていうふうに魅力を感じたわけですね。で、逆に、そしてもう、それは一つですね、自分の弱さによって引きつけられる。そして相手の弱さを自分が補うことができるっていうふうに感じると、その人に惹かれるっていうことがあるわけです。これは2つ目ですね。ですので、我々夫婦のケースで考えると、まあ、夏江はその情熱であるとか、人生に対する情熱とか、
まあ、そこの部分ですよね、まあ、そこぐらいしかないかもしれないですけど、あとはまあ誠実さですかね、あのそういう面で、まあ、私が彼女の助けになれるだろうということを感じたわけですよね、まあ、特に我々はクリスチャンですので、神様を愛する情熱、そして神様の前に誠実に歩むその確信というか、その部分というのが、私は夏代を助けることができるだろうということで彼女に惹かれたわけですね。でそれは私たち夫婦にとっては、あ、これぴったりだなって、そして助け合うことができるな、そして神様は私たちの人生に与えてくださった目的を一緒に成し遂げていくことができるなというふうに感じたわけですね。でこれが神様が私たちにくださった結婚を通しての祝福ということなんですね。だから夫婦って何ですかっていうのは、夫婦の定義は神の祝福っていうことなんですよ。でただ助け合うためにいるのに、まあ、自分だけが満たされることを願っていくと、まあ、夫婦関係というのは壊れていくわけですね。で時には、まあ、忍耐、我慢が必要ですし、寛容さも必要になってくるわけですね。まあ、それについてはずっとこのビデオシリーズでお話をしているわけですけど、夫婦は何ですかって言ったら、神様からの私たちに対する祝福だということなんです。そしてもう少し具体的に言うと、私たちの人生の目的を果たすために助け合う、ぴったりな助け合う関係だということなんですね。だから私たちはその目的にかなっているとき、私たちの心には喜びと、まあ、平安があるわけですね。安心があるわけですよ。でそれをそこから外れてしまう、まあ、自分だけが満たされたいということで、そこに相手のことを思いやることが、相手を助けるということがおろそかになってしまうと、まあ、すごく傷ついた関係になってしまって、まあ、苦しい関係になってしまうわけですね。ですので、まあ、本当に神様の祝福だということを、私のそのクライアントの、あなたにぜひ覚えていただきたいですし、まあ、そのことを、ね、今回の質問の答えとしたいと思います。はい、この動画をご覧になっている方で、まだ私のメールマガジンに登録していない方がいらっしゃいましたら、YouTube の説明文の一番上のところに、リンクがありますので、そこから私のウェブサイトに行って申し込んでみてください。今日はここまでにしたいと思います。ありがとうございました。